マシュマロうめえ。本当に美味しい。やっぱこの火で炙るマシュマロって美味しいよねって。ちょっと早く家で焚き火するの早かったんだけど、まあこれはこれでありかなってちょっと思っちゃいました。今度はちょっと時間を考えながら、まあまだ梅雨時期なんで、そこのとこも考慮しながら、次また上げていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。